磯崎です。ジョージさん、さすが話がうまい。実は僕が、令和一話が苦手な磯崎健二ですけれども、半年議員やりました。で、今突然思い出したんだけど、半年前に当選してね、総務省に当選証書もらいに行った、その時いましたよね、2人でね。その時2人で、周りはね、与野党を超えてね、受かった受かったってみんなはしゃいでるんですよ。すげえ慣れ合いなんですね。でその時にね、覚えてます、奥田さん。こういう連中みたいにならないようにしようねって固く誓いました。